お弁当の保冷剤、正しく使えていますか？梅雨から夏は食中毒が増える時期なので要注意です。厚生労働省によると最近の発育に適した温度帯は20度から50度とされ37度前後で最も増えやすくなり、特に6月から9月は細菌性食中毒が多く報告されていて、お弁当の中がその温度帯になりやすい季節です。対策として保冷剤は蓋側に置くと冷気が全体に行き渡りやすく、お弁当を10度以下に保つことが目安とされています。温かいまま蓋をしたり汁気を残したりすると、菌が増えやすくなるため詰め方も大切です。素手で触らずよく冷ましてから蓋をする習慣を。この動画を保存して梅雨前にもう一度ご覧ください。